テンプレート、インフォボックスプランドスワンフーン湖は、ダラット市の中心にある美しい湖であり、周囲を松林、芝生、花畑などで囲まれている。同市を訪れる観光客が周囲を歩いたり、馬車に乗る姿を見ることができる。スワンフーン湖は、周囲約5キロメートル、幅25ヘクタール、2キロメートル以上に広がる三日月型の人工湖である。湖は、 花畑と松や草の樹木が茂ったエリアに囲まれています。湖のほとりに沿った道路は町の人口や観光客が非常に頻繁に訪れます。スワンフーン湖の名前の意味は春の香りという意味である。名前の由来は夏季の二つの説が唱えられている。スワンフーン湖という名前の由来は春になると湖の周りの植物の香りが混ざり合うため、 スワンフーン湖と呼ばれるようになった。スワンフーン湖は1953年以来、ベトナム人女性詩人の無によって、ロマンチックなイメージし、スワンフーンと名付けられた1920年のスワンフーン湖の様子。スワンフーン湖はもともとカムリー川が流れる谷で、ラック族の初期の住民が集まっていた。1919年、クンハック施設の主導により、 土木技師のラブベワ小川が湖を形成するのを阻止し始めた。1934年から1935年にエンジニアのトランダンコアが大きな石のダムを設計及び建設した。これは現在のオンダオバ市であり、フランス人はグランドラックと名付けた。スワンフーン湖はダラット市の中心であり、市内中央に湖がある珍しい都市の一つとなる。スワンフーン湖は ダラットの最も魅力的な観光名所であり、ダラットを表す代表的な湖になっている。早朝のスワンフーンコの風景パノラマ、ありがとうございます。